ニア中央新幹線が東京を支点としない理由。新幹線といえば東京駅。でもリニアは品川。これには深い理由があります。まず東京駅周辺の地下はもうギチギチ。埋まっててこれ以上掘れないレベル。リニア用の外進路トンネルを通す余地がほぼないんです。一方品川は再開発が進めやすく、しかも比較的余裕があり、新駅を作る現実的な選択肢だった。そしてさらに大きいのは、品川は羽田空港へのアクセス拠点になるから、国際ハブと結べばビジネス、物流のインパクトが桁違い。まとめると、東京駅は心臓部すぎて動かせない。